トークを始めていきたいと思います。で、このトークはですね、まあ、ここでやっていくのと同時に YouTube の、トーカーの、チャンネルで生放送をしていますので、どうぞよろしくお願いします。じゃあ、くるくるしてます。あ、大丈夫です。始まってます。あ、始まってますか。はい、こんにちは。現在 ACAC 国際芸術センター青森で開催されてます命の裂け目近代ACAC の展覧会に参加させていただいてます遠藤香織と申します。アーティストです。今回は、今回このトークというのがですね、私の企画についてお話できたらなと思ってたんですが、まあ、コロナの関係で特に私の作品についてはもうすでにたくさん話しておりまして、それに加え他の企画ですね、話すはずだった企画っていうものも立ち行かなくなって、じゃあ今回この企画をどういうふうにしようかと思ったところに、急遽なんですが青森県立美術館の学芸員さんの奥脇光大さんにゲストとして奥脇隆博さんにゲストとして来ていただきました。はい、そうですね、奥脇さんをお招きしようと思った理由なんですけど、私は、学生の頃から工芸を専攻しておりまして、作品でも、まあ、工芸を扱っているということなんですが、なんかその中で、農業だったり、はい、生活のことだったり、まあ、それに関する思想家の方だったり、そういうことに、まあ、興味の先が自然と向くわけなんですけども、その上で奥脇さんの展覧会企画だったり、そういう、去年はね、命を耕す場所ですよねという展覧会を担当されておりました。農業について、農業にまつわる作家だったり思想家についての展覧会だったわけですけど、はい、そこで扱われてたトピックっていうのが私の興味の先とかなりなんかこう近いというか学びたいと思っている対象だったんですね。なので私はもう全然あまり知らないという立場で奥脇さんに特に青森市 その農業美術思想家についてを基盤にはい、お話を伺おうと、はい、学ばせていただけたら嬉しいなと思って、はい、今回このような企画を立てました。はい、前置きは、はい、以上です。何かありますか。はい、どうしよう。青森県立美術館の奥脇と申します。今日はお呼びいただきありがとうございます。今遠藤さんから話していただいた展覧会というのは秋に県立美術館で開催していた展覧会で、青森アースという、まあ、地域に根ざした要素からアートを新しく発信していこう、地域に根ざしたアートを新しくしていこうというようなことを展覧会の形で検証するプロジェクトになっていて、今回は、まあ去年の秋は命耕す場所、農業が開くアートの未来というテーマで開催していたんです。で、青森県農業非常に盛んな地域ですし、それに紐づきながら農業から一から思想を立ち上げるような人だったりとか実践する方たちがたくさんいらっしゃるので、例えば、まあ、美術も美術の中だけで考えるよりはそういう周辺の領域から広く農業にまつわる術すらもアートとして考えるっていう方が、なんかこれからアートを考えていくときになんかすごい実り豊かなものが収穫できるんじゃないかなと。で、そう考えた
時にやっぱちょっと響き合うような対象として青森の江戸時代の安藤正義だったりとか、まあ、今日もいろいろ触れていこうと思ってるんですけど、この辺で大正期に活躍していたこの辺町出身の江戸適齢さんだったりとか、まあ、宮沢賢治とね同時代でやっぱり農業いろいろやりながら思想を作ってた人がいたんですけど、まあ、そういうものもアートとして拾っていったりすると、なんかアートの未来にとって今はどういう価値を持つかわからないけれども、となんか100年後にこのアートを振り返った時に、何か過去から現在未来にわたってつながってくるものがあったのか、この地域においてっていうことをなんか考えられる場所として展覧会を作るっていうことをやってました。で、そのまま僕はこの話をしていいんですか。なんか銀座の話をする。今回 の、 そのトークのテーマが結構こうガラッと一変したというか、なので、岡脇さんと相談して設定させていただいた、そのテーマですね、に最初触れてから人物一覧があるんですけども、このように、青森ゆかりの人物についてこんな風に書き出したので、そういう人たちに触れたり触れなかったりしながら、その主婦を読み解いていこうという感じなんですが、岡脇さんからご提案された議題で、その作家のエゴと空間の関係ということについてお話しされたい、ということですね。それと加えて地域の文化生態系としての生活工芸過去政策、政治みたいなところを設定していただいたんですが、なんかどんな風にお話をしていますか。やっぱり今の展覧会で遠藤さんが滞在されて作っておられる作品っていうのが、なんかすごい非常になんかエゴが深いというか、なんか語が深い感じの作品展開の仕方だなと思って。最初におっしゃいましたね。長岡の花火みたいなものを起点にしながら、ここにすごく強引な形で青森市の所蔵作品っていうのを編み上げて配置し直していくっていう、でその奥に具体的に花火の映像が展開されているっていう、なんかすごいその資料自体が持っているなんか来歴と か、 なんか記憶っていうものをなんか一見なんか無視した形で自分の文脈に引き寄せながら全く別の織物としてそれを編み上げているっていう感じが、いや別にこれは後で挽回するからそんなに悪い話じゃないですけど、なんかすごくねエゴみが深い、エゴみが深い、なんか作品展開の仕方だなと思ったんですよね。それはなんか遠藤さんだけ結構3ヶ月ぐらいもうずっといるわけじゃないですか。そうですね、制作自体は1ヶ月なんですけど、だからこの ACAC という空間に占める遠藤さんの割合がすごく高いみたいな、ところの部分も含めて、なんかね、この時間と空間と占有率が遠藤さん今回すごい高いじゃないですか、この作家に比べて。そうなんですよ、常に動いてないといけないので、こう3ヶ月ここにいるっていうことがかなり珍しく、なんかその中でうすうすしちゃうんですよね、なんか屋根に畑しようとか、こうしようこれしようとか、トークしようとか、すぐなんかそういうことを言ってしまって、それにすごい付き合っていただくという形で、だからね、ある種やりたい放題やってるわけですから、2階も農園にしたりとかしてるっていうあれがあって、でそう、ああいうだからなんていうのかな、結局ちょっと待ってね、そういった作家のエゴが空間になんか反響している部分が、遠藤さん作品図らずも今回はある気がしていて、この部分の空間と作家がそこで物を作るっていうことが、ある種このコロナ禍においてすごいなんかすごいやっぱ歪みを見せているみたいな、でもその歪みをなんか歪みとして、なんか反省するっていうよりはなんかもっと開き直るでもいいし、なんかこれに対して別の何か言葉なり態度を養えるといいな今回はって思って、このまず作家のエゴと空間の関係っていうのを一つのとっかかりとして設定してみた。なんかあらゆる作家がこう業が深いというようなイメージが、印象が私の中ではあるんですけど、でもなんかその業、エゴを結構、近代の芸術家特に何だろうな、
芸術家が芸術家として幸福に存在できた時には、なんかすごい芸術家ってすごい特別な選ばれた才能を持った人だし、なんかそこで何やってもいいみたいなんだけど、やっぱ今のアーティストってもうちょっとなんか分別が効くじゃないですか。そうです。そうはい。なんです。一覧、人物一覧をちょっと検索した結果、なんかこう、すごい高額買い人多いなと思って、いや、そう、だそうから、そうそう、今回、ゆかりの100人と年し前ての人は、とか。かなりもうやりたい放題やってる人っていうのを、青森の中からちょっと集めさせていただいて、そこの、遠藤さんのエゴを正当化するっていう時間に、まずはしようかなっていありう。っがとうございます。そういうことなんですね。ていう。エゴばっかりやりたい放題っていうのは、ちょっとまた誤解を招くかもしれないですけど、やっぱり、この本州北端の、生きてるだけでしんどい土地において、ここでずっとやってた人もいるし、ここで生まれて東京に出てった、そこで名を上げてったキャリアを積んでた人もいるんですけど、それぞれやっぱり自分の世界観であったりとか、自分の方法論を一から実践して、そこから何か思想なり仕事を立ち上げるって人、やっぱり多いなっていう印象というか、その去年の秋の展示のリサーチの過程で会った人たちも、どごとくそんな感じなので、なんか、そういう青森のエゴと遠藤さんのエゴっていうのを、ここで一回ちょっと交わらせてみると、何か、その先にこの生活イコール工芸イコール政治みたいなものを成り立たせるようなメッシュワークが機能するんじゃないかなというふうに思ったんです。そう、なんか結局なんか生活するっていうことも、なんかこの一つの制度の中で、ある程度規定される部分があるじゃないですか。だから、例えばなんか、ね、70年代の思想家、津村崇っていう新左翼系のなんかおじさんがいたんですけど、津村崇は例えばなんか支配と脱支配の永続的な、なんかせめぎ合いみたいな、そこに何か自分たちの日常を掛け合わせていくことの大切さみたいなことを言ってるんですけど、なんかそういうなんかせめぎ合いの中で、政治と政策と生活っていうのを折り合わせていくっていうことは、意識してもしなくても僕らやってるわけで、その意識に対するなんか新しいレベルみたいなのが、このコロナ禍において立ち上がりつつあるなっていうことを、なんとなく考えてるっていう確かに、のがあって、だから、遠藤さんのエゴを、なんか、そういう新しい価値として、なんか考えられたりすると今日はいいんじゃないかなと思って、で、その参照校として、青森の先人の方々にご登場いただければいいのかなと思っている。いう時間でございます。上からいく感じですか？もうずっと話しちゃっていいのかな、これは。そうですね。先ほどもなんかおっしゃったように、こう政治があった上で工芸というものが発展していっているじゃないですか。例えば、そうですね、貯蔵にこう建造するためになんかいいものを作らなければならないんだけれどみたいな、だけどその文様を作る楽しみだったり、なんかそういう競いがあったりだとか、なんかそういうちょっと予備的な面があると思うんですよね。で、その戦後だったらこういうものが使えないとか、なんかこういろんなものの制約にこう抗ってこう工芸というものが成り立っていると思えば、こう何かこう、避けがたい重力、圧力みたいなものに、なんかどうやってくぐり抜けて生活っても成り立たせていくかっていう、逆転の発想だったり、なんかそういうところに役者工芸の魅力を感じているので、先ほどおっしゃったことは、なんか近いかなと思いました。だから政治も、なんか支配と脱支配のせめぎ合いみたいなことで考えたときに、工芸がクリティカルに作用する。だからそこでの工芸は、なんか壺の形をしてなくてもいいし、何かちょっと生きる態度としての工芸っていうものが、なんか立ち上がるんじゃないかということを、なんか今日は最後結論として持ってきつつ、持ってくれたらいいなと思いつつ、どうなるか分かんないんですけど、なんか生活の中、遠藤さんのこのチラシとかにも書いてあるけれども、生活の中の工芸的なるもの、生活の中の工芸なるものっていうものを、何かすごい拡張した概念として何か語れるような素地を今日は見つけられたらいいのかなと思う、ということでございます。食べてみた。一人目に紹介したいというようなことを考える
までに前に実はなんかこの青森におけるなんかアマチュア文化と発表会みたいなことをなんかちょっとだけ考えたいなと思ってますけど、なんか物の資料で見て知ったんですけど、なんかね平成28年度の総務省の社会生活基本調査っていうのがあって、ここの中で趣味娯楽の種類別における平均行動日数みたいなのが調べてたらしいんですよ、県別で。その中で青森県におけるアマチュアの人たちの文化活動、なんかこうピアノの発表会とか、お花とか、お茶とか、ああいう文化活動みたいなものを見ていくと、例えばなんかそういうものを見たり聞いたりする、例えばなんかコンサートに行ったりとか、お茶の会に行ったりとか、美術館に行ったりするっていう、その直接鑑賞する機会っていうのは全国平均を下回るんだけども、それを作ったりすること、作品、絵画作品、彫刻作品の制作とか、陶芸やったり工芸品作ったりとか、お茶をやったりする層っていうのはなんか全国を上回るらしいんですよ。どれくらい上回ってるの？あ、ごめん、どれくらいかわかんないよ。でも上回って、とにかく上回ってるんですよ。もう上回ってるだけでなんか興奮してこの話をしてる。確かに。そうなんですね。やっぱり興味深いからとかもあるのかね。まあやっぱりなんか、ほら、その、まあ、東京とかね、首都圏ほどそういう文化的なものに干渉するっていうことを行うための機会みたいな、そんなに多くはないじゃないですか。まあね、まあ、美術館もできてきてるけど。そうですね。だからこそ、まあそれを鑑賞するっていうよりは、自分がその担い手のとなって楽しむ。まあ、で、やっぱなんか最近の小銀とかもそうじゃないですか。まあその、もう布が手に入らなくて、防寒のために布に糸を刺すっていうよりは、もうなんか、余暇の時間のおしゃれな趣味。コースターとか作ったりするでしょ、名刺入れとか。ああいう、だから、なんかこう、余暇活動としての制作みたいなのは、すごい活発に行われているっていう下地がある。なんか、それがすごく、何か幸福なものとして作用するといいなと思うんですよね。なんか、まあ、なんかこんな裏方の方には、美術館の展示も、すぐには来なくてさ、ってなってるんだけど、でも、だったら自分で作ればいいっていうところの、何か小さなエゴがなんか普通にこうポコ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 、なんか立ってって、それがなんか一つの大きな編み物っていうか、何か一つの大きな何か思想なり態度なりを立ち上げるっていうところの下地になってきたら、なんかそれでいいじゃんっていうようなことを思うっていう。だからその時のエゴっていうのは自尊心とか自我みたいな、なんか俺が全部やってやるぜみたいな。あ、そんな全部やってやるぜっていうか、自分的なというか、その自尊心というか、だね、なんかないなら作ればいいじゃん、DIY 精神、開き直りだったとか、DIY 精神、なんかそういうものがなんか幸福に機能するっていうことをなんか無双しつつ、これからの話を多分聞いてもらえばいいのかなと思ってるんです。で、そのアマチュアリズムをなんか下地にしながら、まあ、やっぱり安藤昌益のことから始めたいなと思ってるんですけど、まあ、江戸時代からですよ。すみませんね、これ1時間しかないので、なんか江戸時代から始めるって。すみません。生まれは1703年ということですね。うん、なんですよ。1762年まで。まあ、お医者さんなんですけどね、秋田生まれで、まあ、京都でお医者さんの修行、まあ、お寺さんの修行とかもしてて、で、それ経て八戸に行って、そこの町医者、藩の侍さんのちょっと怪我なんかも見つつ、町医者として活動していた人がいるんですけど、なんだろう、この人が本当にじゃあ実際農作業やってたのって言われると結構、まあ、医者のこともやってたって忙しいから難しいんじゃないかなと思うんですけど、当時その社会の中で、まあ、特に青森の中でも頻発していた飢饉、実際に食料を生産している人たちがその食べ物を食べられなくて、ここで、上の武士階級の人たちにすごい搾取されているような構造っていうものを、なんだかこれはちょっと、ね、もう根本から間違ってるんじゃないかと。もうやっぱり食料を生産している人が命をつないでいるようなことをやっている人が一番偉いだろう。だから万人が平等に耕すことができるような、人間と社会と自然とが平等に生きていけるようなことを考えた方がいいんじゃないかという、なんだろうね、もう最初からもう、はい、全部ひっくり返し
ちゃうような思想みたいなのが、うん、例えば江戸時代にもすぐに出てて、最初にこれやられると困るんですよね。なんかもうこれ実際もうその社会基盤みたいなのを一回棚上げにして、もう全部このなんだろうな、結局人間が生きていくっていうことを考えた時に、なんか人間とその世界との間でやっぱ社会、その人と人とがこうつながり合って集団として社会を形成して生きていくっていうことがあるわけですけど、なんかそことの社会の接続っていうのを一回全部切って、あのなんか米との接続、あの食べるものと自分自身と接続した中で、すごい接続することが開き直って、すごい社会的な営みなんだっていうような、このなんかラディカルな思想、なんかかっこいいなと思って、なんかこう社会がこんな風に、ね、役割分担されると、一方の役割が見えなくなって、こっちの方は分かるけど、うん、こっちが分かんなくてこう互いに分かり合えないってこともあります、うん、なんかそもそもね、食べるっていう基礎的なものをみんながやったら、なんか集権的な三角形構造を逆にしたり、なんか全部水平にしたりする。逆にしたりする。そうそうそう、水平にするみたいな。まあね、こういった衝撃の思想みたいなものがつながっていって、まあ、細々となんですけどね、つながっていって、まあ、江戸適齢っていう、まあ、この辺出身の作家思想家に至るわけですよ。江戸適齢さんっていうのは、裕福な呉服屋だったかな、なんかお金持ちのお家に生まれてて、はい、でね、その当時はロシアのトルストイとかの影響があって、まあ、芸術は土から生まれるとか言ってる人なんですけど、まあ、そういったトルストイの土に帰る的な思想にすごい世界的にいいな、いいなっていうので、そのトルストイの思想を実践するような人たちがすごいたくさんいたんです。で、エッド・テキュレンもそれにすごい共感するところがあって、でこの人はまあ、キリスト教の無私の精神というか、なんかこう自己犠牲の精神というのか、キリスト教的な精神とか禅の、思想みたいなものもちょっとそういうトルストイとミックスさせながら、で、まあ、食料を生産するとか農業をやるっていうことの背後にある、なんかよりよく生きることは何かっていうことを自分自身の素人農家の経験をもとに編み出していって、すごい全国で講演会とかやりながら、なんか有名になっていくっていう、まあ、そういうおじいさん、おじさんがいたんです。安藤正益さんが100年後って感じですか。そうですね、正益から180年近く後。そうですね、1880年だから100年以上後かな、はい、そうで、そうで、で同時代ね、青森で考えると阿波谷雄三さんっていう人もいて、この人は作家で、まあ、政治家もやってた人なんですけど、でこの人は武者の甲で実奴って知ってますかね。なんかかぼちゃの絵とか人参の絵とか描いて、なんか趣味人みたいな小説家でもありますね、友情とか、うん、そうそうそう。でその人が、まあ、新しき村っていう九州の日向の方で、なんかこうみんなで共同体、新しく村を作って、そこで自給自足の暮らしを、なんかそこで宮崎県、そこでやってた新しき村っていうのをやってた武者小路実奴とか、そのさっきのトルストイに大変やっぱ影響されて、うん、青森で新しき村支部っていうのを作った人なんです。もう結構若い頃なんですけど、若い頃だからすごい、だから何でもやりたい、できるっていう結構やっぱきついから挫折するんですけどやっぱり新しき村、青森支部を作った人で、まあ、もちろん農民運動の立役者になりながら社会党の議員とかやってた人なんですけど、まあ、そういう人たち、うん、そうですね、なんかすみません、新しき村って、その宮崎はかなりこう台風とか多いって聞いてたので、なんかこう立ち行かなくなるのもなんとなく分かっていて、うん、でこう今は埼玉県で、もらい前にあるのね、はい、うん、新しき村ってもう100年、今も現在に続いてるってことで、はい、で青森だと結構すぐになくなっちゃったんですかね。あんまり長続きしなかったと思うんですよね、うん、なんか新庄っていう青森ちょっと西側に、うん、まあ、意図的に自分が住んでるところ、阿波谷雄三が自分で住んでるところを、うん、新しき村青森支部ですってやってたんですけど、まあ、雪も多いしすごいきついし、自分も農業やってたわけじゃないしっていうので、まあ、結構早々挫折したと思います。うん、
やはりこの東北で農業するっていうのはかなり強い意味がありますよね、うん、だからなんかエゴがエゴ、まあ、イズム理想主義的なものが、それも一つのエゴの表出だと思うんですけど、そういうものが社会の中で美しく挫折していくっていうことがなんかあって、その挫折の折り重なりの上に遠藤さんの作品があったら素敵だなと思って。あ、はい、そうそうそうですね、農民運動とか、まあ、民芸ですらちょっとね、難しいところがあって、社会主義もそうですし、まあ、柳もなんかこう人間の思想はなんか実際には分かられてない、継がれてないって言って、うん、結構無念だっていう終わり方をしているみたいなんですね、うん、彼自身にとっては、あ、まあ、理想っていうものがなんかもうちょっと違うところにあるみたいで、なんかそういう中でなんだろうな、まあ、たくさんそうですよね、この1900年代初頭っていうのはそういう、なんだろうな、作家、文学も美術も作家の方々がそういう思想に、社会主義 その啓蒙活動だとかそういうところに作家をしていくんですけど、結局は立ち行かなくても、それこそもううまくいかなくなってしまう、うん、けれど、それはなんかこうみんな分かってて、でも理想だけが素晴らしくて、なんかそこに散っていく良さみたいなのをなんとなくみんな感じてたんじゃないのかなって、うん、その文学美術に限ってはなんとなくそう見てるんですよね、うん、はい、うん、確かなんか散っていくこととか挫折していくことも含めてなんか、肯定するっていうか、なんかまあ肯定せざるを得ないのかな、分かんないけど、でもそれでもなんかそんなになんか悔いている感じじゃなくて、俺はここでこれをやりきったみたいなのはかなりあるかな。でも割とやっぱ屈折してる人も結構いて、まあ、屈折っていうか別に少年が屈折してるわけじゃないですけど、例えばなんか大川亮のこととかを考えると、これはまあ、デキレイとかと、まあ、ちょっと次の世代かな、民芸運動家で農官工芸研究所っていうのね、組織というかやってた人なんですけど、この人もともとは画家になりたかった、うん、学校に画家になりたかったんだけど、なりたくて、でこっそり上京して、画塾とかだったかな、なんか何か絵の勉強始めるんですけど、それがバレてお父さんに怒られて青森になんかもう送り返されるっていうか、でそのまあ仕事をしながらもやっぱり絵のことも捨てきれないから、大人画家の人と洋画研究所を建てて、なんとか生活の中で芸術的なものをやろうってやるんですけど、多分その最もすごい産業の中で生活と美術と産業みたいなものを一体化させて何をやろうと思ったかっていった時に立ち上がってきたのがこの農官工芸研究所。農官の農は農業の農で、官が閑静な住宅街なの官。だから農閑期だから冬場とかですよね。冬場の農家の人たちの収入源、助けになるような形で、例えばコッパ人形みたいなものとか、藁で作った何でもいいんだけど、まあ、人間品みたいな。あとは、ダソスの小銀とかね、ゲラみたいなものを尽くしたみたいなのを、まあ、柳とかよりも結構早めに気づいて推進、変えていったっていう、ね、面白い人がいるんでしょう。1915年に研究所設立なんですが、なんか人間運動は1919年、うんうん、その前からなんかなり柳でも。そう、話を聞くと、その後のそう山本かなえの農民美術運動とかも、あれ確か1920年代とか大正期あたりにあれ、そう、あの辺になるから若干早いっていう、だから、なんか多分中央的な感性とか、なんか中央っていうのはあんま関係なくて、多分その当時その時代の表現にされていた感覚っていうのを多分なんかちゃんとなんか反応できた人、でもそこの反応の表彰をなんかやっぱこううまくできない、なんかうまくそれを形に しづらいみたいなとこもあったのかなとか思って、胸がキュッとなるみたいなとこも、かなり結構資生堂とかで見出しの展覧会をされてたりとか、
あれですよね、銀座の百貨店にこう新しい小銀座市のベストとかをこう開発したり、ちょっとおしゃれな、ね、今ならこうセレクトショップにあるようなものの、あの先駆けみたいなことをされた方、パイオニア的な方だと聞きました。そうそう、農館工芸館って、行ったってどうでしょうね、はい、見学することができるんですかね。あ、でもなんかそんなに1年間でずっと空いてないんでしょ、はい、行ったことないですか、ね、空いてないみたいで、ちゃんとかやぶきの屋根でそのまま残っているんですが、その施設として独立しているよりかは、そのご子息の方々が住まれているんです。もうすごい生活空間の中にそれがあって、はい、でも、工芸だなっていう、もう使われてなんぼみたいな、その世界観、なんかこうすごい高価そうな絵もちょっと傾いて、なんかこう生活の中に可愛い感じるような器がもうその辺に普通にある、あ、なんかそういう雰囲気があって、はい、ぜひ青森に来られたらお立ち寄りいただきたい。いいですよね、そういう民芸と呼ばれるものが、なんか生活の中で本当になんか使われている、民芸と忍耐の裂け目みたいなのがいろんなところにあるのが青森の面白いところ。そうです。で、あとはね、そうね、あと秋田うじゃくのことも話そうかな。秋田うじゃくっていう人がこの川亮とほとんど同じぐらいのタイミングで黒石にいまして、黒石生まれで、大体東京で活動してるんですけど、この人、お父さんが目の見えない産婦人科のお医者さんだったんです。で、それで、多分なんか読んだの、目の見えないお医者さんで、風弱が子供の頃、そのお父さんの目の代わりになって、患者さんの様子を伝えたりとか、本を読んであげたりとかして、多分そういう経験に裏打ちされているのかな。若い頃に刺繍の黎明っていうのを自分で出して、その中で反戦士と呼ばれる、ちょっとどんな詩かちょっと僕そんなじゃないか分かん、今言えないんですけど、反戦を訴える、当時だから与謝野晶子とかですよね、日常の君死にたもとか、与謝野晶子ちょっと早い段階でこの反戦詩を自分の詩集の中に織り込んで、これは将来楽しみだとか言われた。東京に出てきて劇作家の仕事、劇曲とか書いて生活するんですけど、すごい、そんなにやっぱお金持ちにはなれないわけですよ。だからで、その時にもうちょっともう、厳しいっていう時に、ロシアから来た詩人のエロシェンコっていう人に会うんですよ。で、エロシェンコも実は目が見えなくて、で、多分そういう時に目が見えない自分のお父さんの目になった時のこととか、きっとなんか思い出したのかなとか、多分それもあって、多分エロシェンコがすごい主導して、エスペラント運動、世界を一つの言語で結びつけようっていう、そこの割と推進役の人になったりして。どうしてたっていうのもあるのかな。そうですね。なんかこの読書を出されてますよね。そうで、なんかこの日本近代におけるこの盲目、なんか目が見えてないっていうところで表現を行ったこの秋田うじゃくの存在自体がすごい、なんかこの青森の近代とか、なんか表現のことを考える、その先のエゴとしての遠藤さんの制作を考えるっていう時に、結構ヒントになるんじゃないかな。スライドが大好きです。はい、あ、喋れる。あ、喋れないんですけど、はい。宮沢賢治のこととかに、はい。なんか盲目みたいな、なんか一つのキーワードになると思う。で、青森の鈴木清春さんって人と一緒に、割と晩年の頃かな、もうおじいさんになったぐらいの時に、日本児童文学者協会の会長さんになったりしてて、その時に同じ、黒石だったと思うんですけど、鈴木清春さんっていう学校の先生かな、学校の先生が自分の子たちを指導して書いたミツバチの、これはミツバチの子っていう文集が、その、児童文学コンクールに送られてきて、それを見てすごい衝撃を受けて、それからすごい交流をしてたり、小学生の文集みたいなところもちょっと今ちょっと巻いていきたいんですけど、音とかね、こんな話をしてたら2時間ぐらい子供の
し、ミツバチの子っていうのにすごい衝撃を受けたんです。丸太で殴られるほどの衝撃を覚えました。で、そんな感じなんです。で、やっぱ青森のようだな、なんかすごいつらつらと話しますけれども、エゴ的なものを考えたときに、やっぱ宗像志功とかも、それも入ってきますよね。宗像志功が1900年、1903年から75年、反感運動を行っていくわけなんですけど、宗像志功は、皆さん詳しいでしょうから、僕よりみんな詳しいと思うんで、そんなに僕は話さずに、宗像志功が版画家としてキャリアを積むってなった時に重要な立役者の一人として、今純三さんっていう弘前出身の版画家で画家の人がいるんです。で、今純三さんは今和次郎さん、関東大震災の時にバラク装飾者を作ったりとか、東北雪裡面トンネルで政策生活復興の運動を推進したりとか、そういうことをやってた今和次郎さんの弟さんなんですけど、この人もすごい昔から純三さんも頭が良くて、お兄ちゃんがいるんだけども、ちょっと自分が家を継ぐみたいなことがあって、でも人が頑張りたいし、ちょっと東京で仕事しますっていうところもあって、体が弱いんですけど、本郷の美術研究所とかに行って、絵画の勉強しながら定点に入選したりするのかな、してキャリアを積むんですけど、積むんです。で、それで、農民美術運動をやってた山本香苗の影響があって、創作版画と呼ばれる版画と呼ばれる新しい芸術手法ですよね。その創作版画を牽引するっていうことを、今現像やっていて、で、震災を機に青森に帰ってきちゃうんですけど、その時に銅版画のプレス機も一緒に持って帰ってきてくれて、純三は自分の自宅で版画の講習会やってくれると。で、そこに今純三とか平地良三とかもいたみたいな、後に青森の版画史に残るような芸術家たちが、純三さんのところのプレス機で版画を勉強するっていうのがあったわけです。そういうちょっと横のつながりのことを話しつつっていう感じで、すごい余談話していいですか？これ純三さんの絵っていいんですかね？こんなじゃないか。で、どれですか？しかも。そうなんですね、1920年に資生堂衣装部主任みたいな。そうデザインはされてたんですか？デザインもしてた。あ、なるほど。なんかの時に純三がデザインしたファサードのデザイン画みたいなのを見ました。資生堂ギャラリーで。資生堂といえば、いいですよ確かにそれやと思って、なるほど、つながりました。なんかね、太宰治の寄付と心って小説を読みながら、その中に私多分今純三さん出てくるんですよ。銀座の化粧品のロゴデザインしている人が主人公の旦那さんですよね。あれと思って、なんかあれってずっと思ってて、同居は青森ですから、なんかもしかしたら今純三さんがおそらく資生堂に勤めてた時は彼はまだ12歳とかなんですよ、ダジャレが。だからその後なんか知ったのかなとか気になったのかなっていうのをなんとなくお見せをしてまして、単なるかもしれないだけなんですけど。すいません、調べてくれよ。その手で読んでみてください。わかりました、もしかしたら純三さんじゃないかかなって勝手に思ってるってことですね。でね、今ちらっとお兄さんの和次郎さんの話もしたんですけど、和次郎さん自体はその、光源学の創始者として、現実を自分の中で記録しながら、それを体系化していくっていう学問としてフィールドワークを行うっていうことだった、立役者だと思うんですけど、その、仕事の一環みたいな形で、セツルメント運動っていう、ちょっと待って、これメモしたんだ。セツルメント運動っていう、震災における復興事業ですよね。もう家も全部バラバラになっちゃったし、新しい生活様式ですよ。今超タイムリーじゃないですか。震災を機に生まれた新しい生活様式みたいな、
ものを、まあ、住宅の建築とか、そこにまつわる意匠調査みたいなことをしながら立ち上げていくんですけど、まあ、その、民間でやる、まあ、官が主導になってやる設備面投票なんですけど、民間で主導しながらやる設備面投票っていうのがあって、東北における設備面投票っていうのは、萩本子さんっていう、自由学園の創始者で八戸の出身の人、それがやったりしてるんです。で、ここでなんか、萩さんの話をちょっとしりとりみたいな感じするんですけど、まあ、萩さん、その自由学園の創始者なんですけどね、まあ、幼子を発見せよっていう、まあ、生活、まあ、子どもたちの教育のあり方とかを一から発明し直すみたいなことをやってるんだと思うんですけど、例えばこんなことを言っていて。人間に自分の命の良き経営者であるということは、人各々自ら教育するための何よりも一の教科っていう。まあ、ちょっと何言ってるのかってあるんですけど、まあ、要は生活と学びの直結みたいなことを、その自由学園のカリキュラムの中で実践していたの。で、その一環として、ちらちら名前が出てますけど、山本香苗が、先生の一人として入ってきて、自由学園工芸研究所っていうのを、自由学園の生徒たちと一緒に立ち上げると。で、その中で作ったものを、デパートの即売会で売ったりとか、展覧会をしながら売っていって、自分たちの学費だったり生活費だったり、それを自分で稼ぐっていうことを、まあ、考えながらやるということをやっていて、で、例えばそれはさっきの秋田雀に、まあ、ちょっとロシアのなんか農民の人たちが作ったものにちょっと似てて、ちょっとオリジナリティがないねとか言われたりとか。なんかね、さっきの和次郎さんとかには、でも和次郎さんは割とちょっと好意的な感じで、いや、これにはちょっとモリスのアーツ&クラフト運動みたいな、ちょっとその気配があるみたいなことを言われたりしながら、いや、そんなになんか、軽い感じで言ってないですよ。なんかそういう気配もある感じで。で、まあ、自由学院、まあ、この工芸研究、生活工芸研究所として、まあ、今もあるんですけど、そういった、なんだろうな、芸術家が作ったファインアートじゃないけど、なんか、まあ、産業化に徹したインダストリアルアートでもないような、この、なんか作られたものが社会の中で産業として機能していくっていうこと、なんかある種芸術における堕落みたいなものが美しく花開いてる感じっていうのが、なんかね、多分遠藤さんが作品のことを考えるときの何かヒントの一つになると思ってるんです。これ伏線ですよね、多分。はい、伏線です。多分、これ伏線で終わるともう伏線にしかないです。ちょっともうなんか、ちょっともうちょっと急ぐわ。急ぐわ、ちょっと。で、まあ、ちょっと、年代的にはちょっと太宰治なんですけど、次に太宰治のことを話します。で、太宰治は、なんかもう、なんかちょっと話しづらいですよね。なんかもう、巨人だから。やっぱりなんかすごい自己意識とか自意識みたいなものをすごい精度と角度で物語にしていくみたいなところがあるなと思って、やっぱり津軽における故郷に回帰していくっていうところの、ディテールを神話化していくような言い方。例えば、まあ、なんかすごい変な服着て帰っていくじゃないですか。なんか紫色のなんかボロボロのあれになんか変な色だなみたいな。で、ゲートルとかも。おしゃれ同士。おしゃれか、なんか、でもなんだこれって自分で言いながら帰っていくみたいな。あれはなんかね、故郷、なんか、放浪者の、なんか、いわゆるこう、なんか、騎手流離譚っていうか、なんか、なんかその、神様が一回故郷、神の国を放逐されて、それでいろんなところで経験を積んで、また故郷で神の国に帰っていく。一つの神話のタイプみたいなものとして考えられるところがあるんじゃないかなと思って、なんかボロは着てるけど、なんかだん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 なんかそれに慣れていくっていうか、故郷に近づくにつれていって、創業者も少なくなるし、なんかむしろこれでいいみたいな感じになってくるんです。で、故郷の人は温かく迎えてくれて、まあ、ちょっといろいろ胸に対する自分の自意識みたいなものがポコポコ頭を持たれて、なんか恥ずかしい恥ずかしいみたいな感じになるんですよ。こう、掃除ってボロボロの服を着たがるみたいなのは何なんでしょいや、なんかやっぱりなんか放逐されてる、なんかこう故郷を追放されてる自分みたいなものへの、なんか分かんない、ヒロイックな何か
構想みたいなものがあるんじゃないですかね。なんか多くは結構 お家が不動だったり、うん、大きなお家の方がこう文学を目指されたりすること多いと思うんですけど、あ、みんなお金持ちだもんね。そうですね、なんかそれでの反省だったりなんかこうそういうことがあるのかなっていうの、いやだから基本、ね、はじめ、そうそうそう、はい、基本みんなお坊ちゃんだから世間の厳しさを見知らないわけじゃないですか。だから一旦挫折するんですけど、でもやっぱそれはなんかやったものだからこそ分かる、なんか爽やかさっていうか、もうやっちゃったから失敗しても、でもやったんだから大丈夫だっていう、なんかわけのわからない根拠っていうか、なんかその世界に一旦手触ったもの、なんか世界に一旦触れた自分自身っていうものが持つなんかあのわけのわからない説得力っていうか、そういうものがあるんじゃないかな。そうですね、自害、結局自害される方多いですよね、川端康成に近い。ああ、そうだね、そうですね、はい。だからやっぱりそこが、なんか自意識みたいなのが、すごい極端に拡張していく過程で、うん、やっぱりその社会との軋轢みたいなものが、うん、なんかいよいよ折りなしが悪くなって、ビリッて破けちゃうみたいなことになるんじゃないかな。ザ・破滅型ですね。そうそうそう、でまあ、その太宰治の同級生で青森中学を一緒にあの学んでいた、まあ、安倍豪生という学生がいたりとか、で安倍豪生のいるところで常田健さんという農民仲間の農家、リンゴ農家をやりながら画家をやっていた人もいたというところですね。で常田さんのこの美術の歴史の中における立ち位置っていうのがちょっと変わってて、あの、まあ、ずっと若い頃はその池袋モンパルナスの画家たちのところにちょっと出入りしながら、川端美術研究所だったかな、なんかそこであの画家のになるべき勉強して、で、ただ戦前1933年に農民運動が自分の地元に行って勃発したってことを聞いて、それを何か止めるのかな、それを、まあ、とにかくなんかその時に帰って、でその時にもう農民運動に関わるのをやめて、自分自身 の故郷浪岡でリンゴ農家だったり農家をやりながらずっと土蔵で絵を描いて過ごして、で、まあ、生前まあ展覧会とかその地元での美術運動を牽引したりとかコツコツやるんですけど、基本的にはそんなに絵を売ったりとかしないで、もうすごい万年すごいあの亡くなりになるギリギリのところで僕の画廊に見出されて、それで夢になるっていう、だからすごいなんか芸術家としての形成のあり方っていうのが、なんかすごい近代的なものと、ね、うん、あの戦前から戦後にかけてのような芸術家像っていうのが、そのモザイクみたいにして入りにもう乱れてるみたいなところがあって、だからそこでのなんか屈折した芸術家としてのなんかキャリアの積み方みたいなものを考えてもいいのかなという、江戸さんの作品を考えるときに。ここから遠藤さんの作品考えるからね。で、まだこれ終わってないからね。終わってないから。1時間で終わんない。もうちょっとどうしよう、どうしよう。10分ぐらい大丈夫です。はい、本当ですか。寺山修司のことも、だから、エゴのことを考えるときに、やっぱり言わなきゃいけないかなと。ね、頭にですね。ね。そう。で、まあ、マルチクリエイターですよ。まあ、短歌もやるし、演劇も作れるし、写真だって撮れちゃう。まあ、基本的にはそのアバンギャルドなあの文脈と土俗的なものを融合させながら、すごくエログロナンセンスというか、すごいまあシュールな感じの舞台を作っていくっていうところがあるんですけど、まあ、あの写真もやってたんですよね。すごいあのカメラマンになりたいっていうところの思いがもうなんか非常に強くあって、あの荒木に弟子入りをして写真をあのやったりする。でその結果としてすごいフィクショナルな写真、あのその絵はがきを加工して、もうスタンプとかも加工して、もうなんかすごい架空の本当にフランスから届いたように見えて、実は全然届いてない。コロナセットも行かず本物の あれ本当に、うん、届いたのかな、でもこんなないしなみたいな、そういうなんか絵はがきとか偽写真みたいな作ってます。でその偽写真やってた寺山修司と、まあ、沢田恭一っていう戦場カメラマンです、はい、あのベトナム戦争で10円の逃避あの撮影されていた沢田教授が青森高校で同級生っていうの、それはそれでまた面白いんですけどね、なんかそういうこともあって、うん、あとはね、エゴのことを話すときにやっぱり工藤哲美のことをやっぱりちょっと避けては通れないじゃないかなと思って、
はい、むしろエゴとは同い年なんですよね、クライアント。あ、そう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 。まあなんかそんな交流があったかっていうと、まあ多分あんまりないか。10歳までみたいな。そうそうそう。はい、なんか青森に、ね、ずっといたけど、同じ年代の青森を通り。そうそうそう、まあ、同じ空気はしてたであろう、うん、だからあの工藤哲也さんってすごい悪が強い、あの文明批評 の、 あの社会批評のモデルとしての作品っていうのを作ってて、うん、それ例えばそのあのしなびたおちんちんですね、あのそれになんか花が咲いてるとか、あのすごい頭が電子回路が埋め込まれた頭があのデッキチェアに乗ってる、なんかこう肥大化したなんか頭でっかちの西洋の、うん、あの人間性メンタリティみたいなものを批評するような作品とか引き継ぎ出してて、なんかすごいあの見た目に悪が強いからすごいエゴしいなって思うんだけど、でも逆に実はエゴがないみたいな、なんかそこのそうなんですか、なんかあんまりエゴもない感じするんでしょうね、カテゴリー的なそのあるかの新作とか、はいはいはい、反的なとかちょっとこう黒い、なんか そこに結構似たようなカテゴライズにこう寺山がいるみたいな感じがあったんですけど、あ、当て寺山はそうですよ、あの今工藤哲也、あ、そうそう、工藤哲也がその荒川修作とか、うんうん、どっちかというとその寺山修司とか、うんうん、なんかそっちのカテゴライズを頭の中で結構知ったんですよ、ざっくり。エゴがないっていうのはどういう状況なんですか。いや、むしろなんかその作品制作の原理っていうのは物理学的な用語だったりとか、あの、うん、理系 の、 あの増殖性連鎖反応とか言ったりして、うんうんうん、すごい美術の制作における単位とは別の部分で芸術を成り立たせるみたいなことを結構その最初の頃からやっていて、うん、であのパリに留学っていうか、まあリワードとしてパリで制作する権利というか滞在するあの機会を得て、まあ、そこであの社会批評文明批評の模型としての作品っていうものを作って、だから、そこにあるのは、実は自分のメンタリティとか、エゴっていうよりは、その西洋、ヨーロッパにおける、もう、肥大化した事故を、なんか、批判する装置としての作品。鏡みたいなものだと思うんですけど、鏡を作っているみたいなことがあって、だからそこで肥大して見えるのは、自分の事故っていうよりは、なんかそのヨーロッパ人としての感性。うーん、だからここで肥大化して見えるのは実はなんか事故じゃないんじゃないかな、うん、だからそこでなんか一回変質が起きてるわけですよね、その、芸術家としての事故と社会における織りなしっていうものを一回なんか反芸術っていう単でひっくり返していくとか空間化していくっていうことを別の形で模索していくっていうことですみたいな。あとはそうですね、ちょっとなんか順番ずれたけど、あとは、ずれてないのか。工藤哲也は染色体遺伝子のモチーフ。紐とか、紐でいいか。紐を、例えばぐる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 、なんか球体に巻きつけて、縄文の精子の生き残りとか作ったり、その、人間があやとりする様子みたいのを半分、なんか、モデルみたいにして、なんかこう、タイトル忘れちゃった、なんか、うん、あ、まあ、こういうやつ、うん、こう、自分自身を作っていく過去みたいなものを、そのあやとりの中になぞらえながら、自分自身を作っていく遺伝子をあやとりの糸になぞらえながら、それを未来に向けて、形作っていく模型みたいな。晩年は作ったりしてて、でそこの遺伝子みたいなものを考えたときに、浜田浩二さんのことを、まあ、次はいいよと、最初は、ね、ACAC の館長さんですけども、まあ、パフォーマンスアート、アートパフォーマンスを、あと日本でも初めの描けられた最初の頃の人なんじゃないかなと。でこの人が遺伝子のシリーズとか、自分史にまつわる活動っていうのをその作品テーマとか入れ込んでいて、この人がいろんな、まあ、パフォーマンスをやっていくんですけど、結構展覧会の企画とか、物筆活動も結構やってて、イナックスギャラリーかなんかでらしてた、なんかビオトープにまつわる展覧会の座談会とかに出席してるんですよ。
で、その中で、多孔質な文明みたいな、なんか、こう、何かこう、もう立ち上がる、なんか、きれいに物事を構築していって作られる西洋的な文明のあり方じゃなくて、多孔質な、なんか植物における細胞のあり方みたいな、いろんな穴がポコポコ開いている、こう、どこから見ても、実はこの構造体として機能できるみたいな、植物的なあり方が、なんか、これからの世界としてすごい大事だと思う。あのことって言って、なんか、そういうことを言ってた人が、自分自身の遺伝子にまつわるパフォーマンスとして、例えば蜂蜜を耳に入れてみたりとか、なんか血を抜いて、もう一回入れるんだっけ？あ、はい。はい、あ、血を撒くんだっけ？え、血をなんか抜いてどうするんですか？もう一回入れるんだっけ？いや、ちょっとこんな、ね、真面目に話をしないと、そういう自分自身のルーツ、遺伝子みたいなものをもう一回その世界まで編み直していくようなことをやっているというような、ね、ことを考えつつ、あ、これあと最後ですよ。これであとはエコと空間のことを考えるから、斎藤義純のことを、最後話して終わろうかなと、終わろうかなっていうか、この長い紹介が一区切り作られたんですけど、じゃあこのあれですね、一覧の最初に戻るって感じですね。重要だったわけですね。どうですか。で、斎藤義純っていうのは知ってますか。弘前生まれで、でもずっとすぐ東京行っちゃったから、長らく東京出身の作家だと思われたんですけど、実は弘前出身だった。で、ロシア共生主義とかの影響を戦前受けながら、戦前戦後しばらくちょっと政策をお休みしてたっていうか、私服の時代を経て、割ともう50代とか50代近くなってから、もういろんなビエンナーレで賞を受賞したりとで、して玉木の先生になって、当時モノ派と呼ばれるものを、物の物質性とか物質感みたいなものを全面的に置いた作品展開をやってた作家たちを指導したことで有名っていう先生がいるんですよ。で、この斎藤義純の作品っていうのが、すごい何でもない合板とか板材みたいなものに黒いペンキとか白いペンキを塗って、それを空間の中に再構成していって、一つの作品とそれを成り立たせる空間っていうのを作っていくっていう人で、今でいう、インスタレーションですよね。空間芸術と呼ばれる芸術形式の走りのようなことをやっていた人がいるというところがあるわけです。でね、この斎藤義純から遠藤さんにおけるエゴのことをちょっと考えていくっていうのをやろうと思うんですけど、斎藤義純が戦前から戦後、ちょっと空白期間があった時に、その何やってたかっていうと、なんか文学をやっている、なんかすごい自分で物語を作ったりしてて、で、斎藤義純の回顧展のカタログに、ハリー一郎さんっていう戦後の美術批評家ですごい偉い人がいるんですけど、偉い人が寄せた文章によると、スウィフト、あれガリバー旅行記の人だと思うんですけど、スウィフトの影響を受けて、報告書の体でもって東北の危機、そこで人間が人間を食うっていう、カニバリズムをテーマにしたなんか小説を出してたことがあったらしい。なんか、これ見たいもんだなと思ったけど、なんか、残ってないんですけどね。なんか、そういうことを考えてたっていう。ただ、これも、カニバリズムをそのまま書くんじゃなくて、その村の、ある、青森のある村の報告書っていう体で、その物語を出してる。ここで何を言いたいかっていうと、その物語が直接自分自身の創作物としてあるわけじゃなくて、ある時間と空間における別のフレームとしてその物語を作っているっていう。だからそこにある種の何か一つ新しい形式への関心みたいなものがあって、これをハリー一郎は表現を自己の告白から切断してしまおうとする意図っていうことを言っていて、この切断っていう表現を自己の告白から切断してしまおうとする意図がある。この切断っていうものと、例えば裂け目っていうものはどうしようもなく重なってくるだろうと思うんですよ。で、こうも言っていて、私は私自身の形を所有しないって斎藤義純は言ってるらしくて、で、
これは多分例えばある意味表現するっていうことによって形をものに従属させるということではない、まあ、言い換えれば物体に形っていう意味を付与するっていうことじゃなくて、物そのものを存在させようとする意思、その存在のあり方そのものがここでは問題とされているっていう言い方ができると思うんです。でこの物と形にまつわる関係を操作していくっていう斉藤義純のあり方と、例えば今回のすごい唐突に遠藤さんの作品に戻るんですけど、例えばこの記憶と記録的な関係操作が多分遠藤さんの作品の中ではされている部分が結構あるんじゃないかと思っていて、それはあそこの展示室の、ハンモリ氏所蔵の個人雑誌みたいなものがある種、もちろん作品リストの中ではこれがどこの個人かとか書いてあるんですけど、そういうものが全くそのものとして見えるかどうかっていうことは一旦置いておいてそこにあるみたいな感じがあります。遠藤さんがその花火的なんていうのとか先折りの手法で再構成し直したすごい大きな丸い布があって、その周りにその個人とかいろんな布着物たちが並んでいるみたいな。だから、例えばそれは何だろうな、例えば遠藤さんなりのやり方でその時間と空間の間で新しい構造とか物語をフレームを作っているところがあるのかなと思うんですよ。だからその構造とか物語自体は物と記憶の共同作業みたいなものから来るなんか新しいエゴの創出につながっているものがやっぱりあるなと思うので、なんかこうエゴと空間みたいなものの新しい創出の気配を遠藤さんの作品に読み取るっていうのが、一つ、いい見方の一つなのかなと思うっていうところですよね。だからでもそのエゴってなんか遠藤さんのエゴには徹しないからすごい一見騒がしいんですけど、そのもの自体の主張はすごいないっていう、静かっていう、だからそのものとかそのものが歩んできた物語とか記憶とか履歴みたいなものと容易に接続する部分もありながら、同時にそこから引き剥がされるみたいな空間がずっとあそこにあるっていう感じがあって、だからそこのずっと接続しながらずっと引き離されるっていうことと生活の中の工芸っていうものをつなげるとすると、これはなんかちょっとねちゃんと書いてきたんだ、生きていくっていうことのほつれから別の生きていくっていうことを形にしようとする意思がこの空間の中にはあって、その意思の在りか自体を多分この遠藤さんは工芸と言っているのではないかなと思うというところなんですね。ではこういう言葉を秋になんかこうでもなんか止めを美術館で作ったりしながら、なんかこの社会とどう接続させていくか、新しいやり方でっていうのを考えてた僕がなんか遠藤さんの生活の中の工芸とかエゴと空間の関係っていうものから何か考えられる一応のまとまりっていう感じ、で7時よ、はい、時間は時間はい、じゃあもし質問があったら答えられますか。じゃあ会場にもし質問がある方いらっしゃったらということで、これまでの話、はい、ちょっとよく分からなかったとか、遠藤さんも、何でもあったら、まあ、2つぐらい、一つ、もしあれば、もうちょっとここの話を深く聞いてあげたら、大丈夫そうですか。今言っていた、容易に接続できるっていうのは、どういう意味なのかなと思って。なんか一応あそこの空間に遠藤さんのインスタレーションのなんか構成物みたいな形で着物たちが置かれているけど、
一応そのものを一つ一つとしても見れるっていうか、だからすごいその単体その所蔵資料としての、あの着物たちとして見ることもできれば、でもその全体として見るとインスタレーションの構成構築物の一つとしてしか 見れないっていうか、なんかこうその資料として見える瞬間と、そのインスタレーションの構築物として見える瞬間っていうのが共存している感じがあって、その余白を作っているのが、なんかその隙間隙間に置かれたゴミみたいなものとか、あの石の影だとか、なんかそういうものだったりするのかなって。そうですね、うん、石のかけらや木の皮っていうのは本当に収蔵されてたものから、そうですよ、収蔵品とは思えないものを選んできた、まあ、特にボロでも痛みの損傷の激しいものというものを選んできたわけですけど、まあ、先ほどおっしゃったようにフィクションなんですよね、そのインスタレーション自体が。かなりストーリーがあって物語があって、それを着物も生きてる人のように置いている、で糸車着物が花火のように置かれているだとか、なんかこう布自体もこうそういう何かこう物事が起きた後なんじゃないか、ストーリーがあったんじゃないかみたいな空間の作り方をしてるんですが、その物自体が、まあ、リアルなんですよね、うん、でそのリアルなものをそのままリアリティを持って展示するということではなくて、そのフィクションの中でその同時に、あれこれってリアルなんだよね、でもこれって空想なんだよねみたいなことを同時に起こしているっていう状態をインスタレーションでは、はい、意識していたといえばそうなんですね、うん、なんかこうそういうふうに物語を語らせるようにものを配置したっていう、そこすごいエゴイスティックだっていうのは多分おそらくそういうことだと思うんですね。物を物のまま見せないっていう、その、うん、こう引き裂かれ方というか、叫びの中に人が立つと容易に接続できたり接続困難だったりするみたいな、うん、そういう話し方でどうですか。そうですよね、うん、なんかそれを語らせようと思う姿勢自体はすごいエゴイスティックだけど、そのものがじゃあ語ってること自体はそのものが物における真実みたいなこともあって、うんうん、なんかすごくなんか、うん、あ空間と時間とかすごくなんかこう、うん、断片的にでもまとまって存在してる、なんか断片であると同時に全体であるしかない感じがあるかな、うん、だからこれトークやるときに考えてた、その迷子と空間の関係とか、うん、断片的であると同時に集合的に存在している、自分で言ってて何ですか、自分で言ってて忘れちゃった、そうそう、まあ、断片的であると同時にその全体としても機能する遠藤さんの作品ということを、まあ、青森におけるエゴイストというか芸術家の作品をもとにちょっと後付けていくということを今日やったという感じです。なるほど、うまくまとまりましたでしょうか。まとまりましたでしょうか、はい、さらに何か聞きたいことあればどうでしょうか、大丈夫ですか、あまたなんか時間外にでも直接閉じた、はい、閉じた後でも、はい、します。で、まあ、今回なんかこう、ね、青森の人の名前一覧だったり、今日話したことをちょっとでもまとめて共有できたらなと思います。ですので、皆さんで、もっと深く知りたい方は、そのトピックを、追っていただいて、自分で、検索できるように、はい、準備したいと思います。はい。では時間の調査は短かったですけども、ちょうどいいです、いやありがとうございます、めちゃくちゃ勉強になりました、ありがとうございました。